ジルさんとメイさん、ごきげんよう。ジェネです。このチャンネルは、さまざまなハルちゃんの盾と闇の妖怪で繋いでいく映画の小遣いの皆さんのためのチャンネルです。本日ご紹介したいのは、映画評論家の岩崎明氏の言葉を借りれば、日本で生まれた最初の映画らしい映画、最初の世界的映画、そして日本映画史上初めてのアバンギャルド映画、クルッドアイページでございます。精神病院を舞台とする狂気、悲哀の渦の中へ、本日は皆様と踏み込んでいきたいと思います。それではレッツゴー。ではまず本作を堪能するために基礎的な情報から押さえておきたいと思います。本作は1926年、大正15年に公開された日本のサイレント映画、つまり俳優の声とか BGM とか音がない映像だけの映画になります。監督は衣笠貞之助。この人元は劇団で女方として活躍してた人なんですけど、まあ、そこから監督に転身されまして、初めはね、こう映画会社で働いていたんですけど、そこの社長の牧野さんっていうね、方の奥さんからですね、遊んでいられていいご身分ですねと言われたらしくですね、いつまでも牧野映画会社にいては自分がダメになると、そこから独立して新しい映画を打ち立てるぞと作ったのが、この狂った1ページという本作になります。脚本は川端康成。今更説明不要な、日本人で初めてノーベル文学賞を、ね、受賞した作家ですけども、なんでこの川端康成が関わることになったのかって話をちょっとだけ挟んでおきますと、新しい映画を作るぞと意気込んでいた衣笠監督ですね、初めは雨風激しい夜、サークス越えにたどり着いた老人がそこの一座の者たちと繰り広げる運命の物語って話を、想定してたらしいんですけど、まあそれどうでしたろうとですね、作家の横光リーチに知恵を借りに行くんですね。実は衣笠監督、この狂った1ページの前年のですね、1925年に、横光リーチの日輪っていう小説を映画化してまして、それ以来の中だったんですね。この横光リーチという作家はですね、いわゆる新感覚派と呼ばれる、まあ作風というか、文体を特徴とする作家でして、彼が中心になって作っていた文芸時代という同人誌のですね、仲間である、片岡哲平、池谷新三郎、岸田國士、そして川端康成を集めてくれまして、このメンバーでですね、新感覚映画連盟という、同盟を結成し、みんなで日本で初めての本格的なアバンギャルド映画を作ろうと画策を始めるんですね。まずは岸田國士が、ゼンマイの戯れというシナリオを書いたそうなんですけど、なんか違うなと、これはお預けになりました。ちなみにこのゼンマイの戯れですね、もう著作権切れて、青空文庫で無料で読めますので、概要欄に一応リンクを貼っておきますね。気鋭の作家が3人以上集まっているはずなのに、なかなか文字の知恵が出ない。そんな時に衣笠はふとこの横光隆一を訪ねて、駅を降りた時に精神病を患っていることで、そのご近所で知られているあるちょっとご身分の高い一行を見かけたのを思い出すんですね。そうだ、精神病を題材するのはどうだろう。そう、また衣笠、当時郊外にあったですね、世田谷の松坂病院という、精神病院を視察します。まあ、突然の訪問にもかかわらず、院長とかがね、すごい懇切丁寧に案内をしたそうで、これでアイデアが膨らんだ。そしてその時一番手が空いてた川端がですね、脚本を書くことになったそうです。つまり当時メンバーの中では一番暇だったらしい。で、まあ脚本はこうした書籍で読むことができるんですが、これらですね、映画撮影の後に書き上げられたものであるということに注意が必要です。どういうことかというとですね、まず、そのアイデアをまとめたですね、まあ、映画の全内容から見ると6割ほどしか書かれていない撮影台本で、これだけだと不足なので、現場でこう追加でね、こう書き足しながら、補完として使った撮影メモ、現場ではこの2つを使って撮影されたそうで、撮影後にですね、川端がまとまった形に仕立て直したのが、こうした書籍で読める、川端脚本だそうなんですね。なのでこれら川端脚本を読むとですね、映画にはないシーンが書かれてるんですよ。だから、そのもしかしたら撮影自体はされて、川端も脚本には書いたんだけども、編集段階でですね、そのシーンがカットされてしまったというような可能性はあるかなと思います。ちなみに撮影台本と川端の脚本の違いの比較についてはですね、川端和成さんが、こちらの書籍で、左に撮影台本、右にこう川端、脚本と分かりやすくね、こう対応表を作って、くださっているので、気になる方ぜひ参照いただきたいんですけども、よってですね、川端康成がストーリーを 100% 作ったわけではないと、公開当時映画評論家の岩崎明氏が、この映画の制作の過程について知るものは、それよりもこの映画の美しさについて知るものは、川端康成がこの映画に対して持つ権利がほんの沿線の小駅のごときものでしかないことを感ずる、この映画は徹頭徹尾映画監督者としての衣笠貞之助のものでありと言っている通りですね、まあ、この映画のその出来栄えというものをですね、川端康成の名前のみで評価はすべきでないかなという点にはちょっと留意したいかなと思います。さあ、こうして新感覚派連盟の衣笠
念すべき第1回作品が完成します。もともとはですね、映像の合間にテキスト、つまりその中間字幕があったセリフありきの映像だったらしいんですけども、死者を見た横光隆二がですね、これは無字幕で言った方がええと意見したせいでですね、封切りの直前に全字幕が削除されました。当時のね、あの東京とか関西とかの一流洋画館で封切りされたんですが、全く客が入りませんでした。工業的に大失敗してですね、新感覚派映画連盟はこれ一作品のみで解散することとなります。そんなことでですね、全くヒットしなかったこの狂った一ページ、長らく失われた映画だったんですね。海外では映画のフィルムって貴重な資料、財産としてすごく慎重に保存されてきた歴史があるんですけども、日本では長らくただの消耗品扱いだったんですよね。だから上映後のフィルムっていうのはもう倉庫に無造作に放置されちゃって、倉庫係が変わったらもうどこに何があるかわからんみたいな、そんな始末だったんですね。で、一回なんかね、松竹の倉庫が燃えた事件っていうのがあったそうなんですけども、監督はですね、この時に燃えたもんだと思ってたそうなんですよ。これが1971年映画の公開から優に45年後に、監督が自宅の蔵の2階のあの棚の上にですね、ブレーキ製の米びつをペッて置いてるのを発見したんですけど、この中に狂った1ページのフィルムがあるのを発見したんですよ。監督自らこれを再編集してですね、新しく音楽もつけたニューサウンド版を制作。これが1975年に一般公開され、今現在見られるのはこのバージョンになっています。で、オリジナルの作品が全尺79分だったのに対して、このニューサウンド版全尺59分と短くなっててですね、これ監督がフレームレートを変更してるんですよね。本作もともとは18フレームレートで撮られてたんですね、まあ、ちょっとこれね、あの監督の勘違いじゃないか、もともとは16フレームじゃないかとも言われてはいるんですけど、これがニューサウンド版では24フレームになっているんです。つまり1秒間あたりに表示されるコマの数がもともと18、まあ16かもしれないんですけども、から24コマに増えているんですね。その分、フィルムが早回しになって前尺が短くなるというようなことなんですね。ではそんな日本初のアバンギャルド映画と言われながら長らく失われた作品だった狂った1ページ、一体どんな物語なのか、お次にあらすじを見ていきたいと思います。雨の降りしきる深夜の精神病院、狂った女性が自分が怒鳴りつける船のリボンをかぶった男性と泣き叫ぶ赤子の幻覚を見ています。そこにやってきた駒使いの老人、彼は鉄格子越しに女性を見つめながら川に赤子を落として泣き叫ぶ女のことを思い返しています。よく見るとこの帽子をかぶった男性と駒使いの老人、同じ人物ですね。衣笠監督はここは時代が変わってしまったせいでわざわざ説明が必要になってしまった箇所だというふうに語っているんですけども、この大正時代当時というのはですね、海外に行くのというのはものすごく大変なことだったんですよね。故にそんな海外へ自由に行けるマドロス、まあ船乗りですね、は自由気ままな男の象徴でもあったそうなんですね。しかし当然その自由の背後には家庭を壊され犠牲になった妻や子供の影があった。と実際川端版脚本にはですね、虐待していた妻を捨てて放浪する繊維時代の男のシーンというのが描かれています。こうした時代背景をもって見てみると、この老人と女性というのは元は夫婦だったんですが、船乗りだった男性の方は家には帰らんわ、帰れば妻に辛く当たるわ、妻は赤子と川で心中を図ろうとしたんですかね、しかし自分だけが生き残ってしまって発狂してしまい、今精神病院にいるということが想像されるんですね。老人はそうした過去の行いを悔いて妻を見守るために今病院で下働きをしているんですが、彼らが夫婦であるということを院内の誰も知らないんですね。翌朝、一人の娘が病院を訪れます。老人を見て驚く娘、ここ口の動きをよく見てみるとですね、お父さんって言ってるんですけども、要は彼女は老人と狂ってしまった妻の娘なんですね。川田版脚本でですね、このシーンの前に、娘が婚約者から婚約指輪を受け取るというようなシーンが書かれてるんですが、つまり娘は病院にいる母に自分の婚約の報告をしに来たんですね。しかしそれが狂った母に分かるわけもなく、また父親に対しては母をそうさせた怒りがありますから、やりきれぬ思いを抱えたまま娘は病院を去ります。妻は他の精神病患者と共に朝の散歩に出ていたんですが、その帰り鉄格子の中で踊り狂う女性を見て患者たちが興奮し始めます。その騒ぎの中、一人の患者が妻を押し倒してしまい、激昂した老人は患者を殴って大喧嘩になってしまいます。
院長に叱責される老人。今更妻を守ったところで妻がそれを分かることはないし、またこの二人の悲しい事情っていうのを院内の誰も知らないんですよね。昼下がり下宿部屋で小鳥に餌をやる老人。このカゴの中の鳥っていうのがね、鉄格子の中の患者とかを彷彿とさせるんですけども、老人は吹くべきのお祭りを知らせるパレードが窓の下を通っていくのを見て、一頭のタンスを引き当てる妄想をします。ちょっとここもね、時代感覚がないと若干分かりづらいシーンかなと思うんですけども、こちらですね、1932年の高島屋の新聞広告なんですけども、こんな感じでですね、当時、まあ、お祭りはもちろんデパートのこうセールとかでもですね、福引きというのが一大イベントでよく開催されていたそうなんですね。よく見るとやっぱり一等にタンスがありますよね。当時はタンスっていうのは大事な財産の一つであり、また財産であるからこそ嫁入り先に持っていく嫁入り道具でもあったわけですよね。老人はタンスを見て娘が喜んでくれるのを想像して一人笑顔になります。そこに折りよく娘が入ってきます。指輪を撫でるシーン、頭を抱える婚約者、狂った母というショットが並んで、精神病院に母がいるせいで結婚が破談になりそうだということがわかりますね。老人は結婚を諦めろと言ってしまったんでしょう。娘は怒って出て行ってしまいます。妄想の中でなら娘を笑顔にしてやれるのに、現実ではうまくいかない。なかなか悲しいシーンですね。ここでね、割れた茶碗のカットっていうのが挟まるんですけども、茶碗って家庭の象徴じゃないですか。以前 A 面28色を特集した時にも、この夫が妻を殺している足元に茶碗が割れてると、これは幸せな家庭生活の崩壊を暗示してるんだみたいな話をねしたと思うんですけど、これと非常によく似たメタファーですよね。思い詰めた老人はついにある晩、妻を病院から脱走させようとします。しかし妻は夜を怖がって病室へ戻ってしまい、彼女に水を飲ませている最中に足音がしたため、老人は慌てて下宿部屋に逃げ帰りますが、その最中に鍵を落としてしまいます。脱走は失敗に終わりました。ここからは老人が見る幻想です。再び鉄格子の中から妻を連れ出した老人は、行く手を阻む院長や患者たちを殺害して逃げ出します。そこへ花嫁衣装を着た娘の自動車がやってくるんですが、花婿は以前老人が大喧嘩した狂人の姿で、彼らにつかめかかろうとする妻を老人が抑え込む傍ら、殺された院長たちが霊柩車に乗り込んでいく。ここで一回花や町や船着き場の風景が挟まれるんですが、一瞬ねこの文字のプリントされたガラス窓が映るんですが、これ特定しました。全部がですね、カナディアンパシフィックスチームシップ LTD パシフィックサービスと書いてあるようで、1920年代当時の神戸の海岸通り沿いにあったカナダ太平洋鉄道の汽船を扱う会社の事務所のようです。まあ、本作の撮影ですね、京都の下鴨の松竹撮影場でされてるんですけども、ここはあの神戸のショットを挟んでるのかなと思います。老人はここから広い海へと航海に出たんでしょうかね。彼の自由奔放だった時代というのがフラッシュバックしているんですね。さらに老人は幻想の中で妻や病院の患者たちに次々とお面をかぶせていきます。そしてみんなで仲良く肩を揺らして笑い合うのだった。翌朝、変わらぬ日常の中で廊下を掃除する老人。鍵をなくした彼はもう鉄格子を開けて妻を見に行くことができなくなってしまったんですね。老人はただ黙々と廊下にモップを滑らせるのでした。アバンゲルドと言いながらしっかりストーリーまで、しかもめっちゃ切ないですよね。このただ木を照らっただけじゃない悲劇性とか上場性があるところこそですね、私が本作を好きな理由なんですけども、実は元のタイトルはクルエルページだとそうなんですが、これも横光隆一のアドバイスで狂った1ページと過去形に改められたんですね。本作って妻が狂ってしまった後の夫の食材の物語でもありますから、この過去形の方がね、もう幸福な家庭には戻れないみたいな、そんな悲哀が伝わってきて、非常にこれはナイス改編だと思いますね。ただですね、ストーリーだけではやっぱここまで評価されてないと思うんですよ。冒頭で申し上げた通り、本作は日本で最初の映画らしい映画であり、世界的なアバンゲルド映画であると評価されてるんですよね。一体なぜなのか、ここから映画史から見た本作の凄さと称して、この2つの訳というのを深く見ていきたいと思います。1つ目、日本で最初の映画らしい映画。ちょっとこれ2つ目の話にも関わってきますので、まずそもそもここでですね、本作が生まれるまでの映画の歴史というのをざっくり見てみたいと思います。映像という
という技術はですね、1891年あのトーマス・エジソンが発明したキネトスコープ、そして撮影用カメラキネトグラフから歴史が始まります。このキネトスコープというのは箱の中に長いフィルムが入っていまして、それがこうぐるぐるぐるっと回っているのを穴から覗き込むことで像が動いているように見えるというようなもんなんですけども、要は一人でしか見れない映像だったんですよね。これをでかいスクリーンに投影するシネマトグラフという技術がですね、1895年フランスのリュミエール兄弟によって発明されます。これによってたくさんの人が同じ大きな画面を共有して同じ映像を楽しむという映画という表現がスタートします。だから映画ってまだたかだか100年ちょっとぐらいしか歴史がない非常に新しい芸術なんですよね。でこの新芸術映画をですね、英語ではエジソンの発明品を語源としてキネマトグラフ略してキネマ、フランス語ではシネマトグラフ略してシネマと呼んだんですね。でこれが日本にも入ってきてですね、まあ、日本語では活動写真と言ったりしたんですけれども、外来語ではキネマというふうに言いました。まあ、これなんでシネマって言わなかったんだというとですね、あのシネという意味語をね連想させるからだったらしいですね。ついにね、あのキネマという単語を出したついでにもう一つ、狂った1ページの冒頭、新感覚派映画連盟第1回作品とか、昼笠貞之助作品狂った1ページというすごいおしゃれな文字のこうクレジットが出てくるじゃないですか。これキネマ文字と言います。誰がこういうフォントを始めたのかっていうのは諸説あるんですけども、まあ大正時代の1910年代頃からですね、まあ広告とか雑誌のこうタイトルとかにこんなおしゃれな図案文字っていうのが急激に増えるんですね。でその中でも特に映画広告とか、まあ、映画関連で使われたこういう図案文字をキネマ文字と言います。背景には19世紀末のアルヌーボーとかね、20世紀初頭のアルデコとか、まあその欧米のアルファベットのレタリングみたいなの影響があると思うんですけど、いかにもこういうのが大正ロマンっぽいっていうか、めっちゃいいですよね。話を戻します。で19世紀末、まあ明治時代からですね、日本でも海外の映画というものが見られるようになり、また日本でもオリジナルの映画を作るようになっていったんですけども、当時の日本映画にはですね、今にはない特徴が2つありました。1つ、活動弁士の解説によって見た。当時の映画って音のないサイレント映画じゃないですか。まあ日本語では無声映画と言ったりしたんですけども、なのでですね、まあ海外では結構こう横でオーケストラとかバンドが演奏することもあったそうなんですが、日本では主に活動弁士という存在が活躍しました。彼らが映像の横に立って、こう独特の節回しでね、こう状況説明をしたり、セリフを代弁したりするわけですね。なんで日本でだけその活動弁士という存在が出たんだというのはですね、まあ日本って昔からその浄瑠璃とか、まあ落語とか、その話芸って言うんですか、そのくっちゃべ芸みたいなが、多様にあったので、まあそのせいじゃないかとも言われてるんですけど、ちなみに BGM やセリフが音としてついている陶器映画、まあ日本では発声映画と言いますが、が登場したのは1930年代に入ってからですね、これによって活動弁士という存在はね、消えてしまうんですけども、まあいつの時代もね、技術発展の裏には追われる人の影があるというようなね、一例ですけども、二つ、演劇の延長的な側面が強かった。初期の日本映画というのはですね、こう、忠臣蔵とか、義経千本桜とか、歌舞伎とか浄瑠璃、まあその当時の日本の大衆演劇ですね、を、そのまま映像にしたようなものが多かったんですね。まだ映画の歴史も全然ない中で、当時のスター俳優といえば、映画俳優ではなくて、やっぱ舞台俳優なわけで、よりね、当時の役者というのはですね、結構歌舞伎俳優がよく出ていまして、実際衣笠監督も元は大衆演劇の女方でしたよね。それが1910年代半ば頃からですね、芝居の模倣としての映画をやめろという準映画劇運動という運動が起こります。弁士の勝手な解説で見るとか、あと歌舞伎的なその男性が女性の役をやるというような女方をやめて、女優を起用して時代物じゃない新しいシナリオを作って、ただ俳優の動きをこう追ってるだけじゃなくて、映像の凄さとか美しさとか、その映像表現で見せる映画を作ろうというような革新運動で、狂った1ページというのはこの運動後にある映画なんですね。だから出てる役者さんって新劇の俳優さんで歌舞伎俳優じゃないですし、もちろん女方も出てないですし、ストーリーも時代劇みたいな感じじゃなくて完全にオリジナルストーリーですよね。さらに先ほどあの横光隆一の意見で中間字幕全カットされたみたいな話をしたと思うんですけども、実は横光ですね、もともと弁士もつけるなって言ってたらしく、さすがにですね、まあ、上映時はあの当時人気だった徳川無声という、活動弁士の解説をつけたらしいんですけども、まあ、今となってはその解説ももちろんないわけですよね。つまり本作は日本で初めて芝居の映像記録ではなく、弁士や字幕による説明もない映像の凄さ美しさで見せる映画、日本で初めての映画らしい映画として完成したんです。当時本作を見たらしいあの菊池寛はですね、狂った1ページは気持ちよく見た、日本映画式の嫌なところがないだけでも嬉しかったと語っています。ただ映像で見せる映画といってもね、その映像
像がどうすごいのかが分かんないと本作の凄さっていうのはまた分かんないと思いますので、お次に2つ目、世界的なワンギャルド映画。この狂った1ページですね、よくドイツ表現主義やフランス印象主義の影響が色濃く出ているというふうに評価されることがあるんですが、まあ何言ってるかわけわかんないですね。ということでちょっと先ほどの年表に戻りたいと思います。映画が19世紀末に誕生するわけですが、この約15年後の1914年、世界を揺るがす大事件が起こってますね。一体何だったでしょうか。そうですね、第一次世界大戦です。ここでですね、ヨーロッパ世界というのが大きな価値観の変化というのを迎えるんですよ。要は戦争という悲劇が起こってしまったのは、それまでのヨーロッパの社会や価値観がおかしかったからだというような、旧社会への反発からですね、文学とか絵画とか音楽とか、さまざまなジャンルでですね、表現の仕方というのがガラッと変わるんですよ。例えばフランスを中心としては、ダダイズムやシュルレアリズムの映画ではフランス印象主義なんかが出現しました。ドイツだとドイツ表現主義、イタリアでは未来派、まあフットリズムなんて言いますけども、ロシアではロシア構成主義などなどでですね、まあ、今から見るとちょっとかなり突飛にも見える芸術潮流がたくさん勃興してですね、この影響は当然映画にも及ぶわけです。以前アンダルシアの犬という女性の目玉を切り裂くというなかなかショッキングなサイレント映画を紹介しましたが、これはフランスのシュルレアリスムの影響を強く受けた映画ですね。またノスフェラトゥというヴァンパイアのサイレント映画もご紹介しましたけども、これはドイツ表現主義を代表する一作品です。こうした流れがですね、1930年代になるともっと映像だけで見せろみたいな、純粋映画とか絶対映画みたいな映画論にもつながっていくんですけども、まあまあまあそれはともかくですね、こうした前衛的な芸術潮流というのが当然日本にも入ってきます。そう、この影響を受けた作家たちこそ先ほど申し上げました新感覚派だったんです。横溝リーチの同人誌文芸時代がですね、1924年に発足してるんですけども、まあ、ここでね、作家たちがこう新しい言語感覚みたいなのを持った作品をたくさん発表したことで、文学では新感覚派という潮流が育まれましたし、また映画というジャンルでは衣笠監督が狂った1ページという作品によって映画における新感覚派というのを模索したわけです。こうやって見てみればですね、この狂った1ページという作品が海外のアバンギャルドな芸術潮流の影響を受けていること、そしてそれをいち早く映像にしてみせた先駆的な作品であるっていうことが分かっていただけるのではないでしょうか。今から見れば確かにその100年近く前のね、古い映画なんですけども、こういう歴史を踏まえて見てみるとですね、なんかめっちゃ新しく見える。では次に、そんなアバンギャルドな映像の一体どこがどういう風にすごいのかというのをですね、具体的に私の独断と偏見で5つピックアップしてみたいと思います。1つ目、雨音が聞こえてきそうな嵐の映像。まずはですね、冒頭夜ザザ降りの中を車が走ってくるようなシーンから始まるんですけども、このすごい豪雨のシーンですね、自家用水道では水圧が足りず絵にならなかったそうなんですね。そこで衣笠監督、消防車って当たり前ですけど有事の時でないと出動できないんですけども、消防署に、ね、電話をかけてですね、消防車って故障したら修理工場まで出動しますよねと、へりくつ並べてですね、消防車を無理やり使って撮影したそうです。で、ここで雨に濡れる光景というのがこう切り替わっていくんですけども、この切り替わりのスピードがどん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 速くなっていくんですよね。こういう同じ時間軸の違う光景をこう連続して並べるのはクロスカッティングというんですけども、どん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 激しさを増して迫りくる豪雨のようにクロスカッティングの速度が頂点に達した瞬間に、この狂った女のダンスが来るんですよ。ドラムロールね、バーンみたいな音がないはずなのに、こう映像のこの激しいクロスカッティングによってですね、もう迫りくる轟きみたいなのがあるんですよね。お次のこの狂った女のダンスシーンですね、私これ初めて見た時ですね、有名なフリッツ・ラング監督のメトロポリスのこの神妙なダンス、あれを思い出したんですけど、まあまあどちらもね、当時流行ってた豪華なそのキャバレーのねダンスをイメージして演出してるのかなと思うんですけど、しかしこの豪華な衣装がこうやって影で映し出された後にですね、この水素らしいワンピースを着た女性が映されることで、美しい舞台でのダンスというのは狂った女の妄想でしかないということがわかります。この影の演出がね、すごいノスフェラトゥっぽいなと思いまして、ノスフェラトゥではですね、吸血鬼という恐怖を影で表現しているシーンがいくつもあって、例えばこれはわかりやすくこう人間にノスフェラトゥの影がこう襲いかかるように覆いかぶさっているシーンですし、これは女性の胸にこうノスフェラトゥの恐ろしい手の影が伸びているシーンなんですね。実際ではなく影で映すことで、このノスフェラトゥという吸血鬼が非現実的な存在であることや、その不安感や恐怖感みたいなのが演出されているわけなんですよね。でまたこれもね、ノスフェラトゥのすごい有名な、階段を登って女の部屋に忍び込んで
くるヌスフェラトルの大きく伸びた影というようなシーンなんですが、狂った1ページではですね、この病室に夜中忍び込んでくる老人の影が大きく伸びるカットがあるんですよ。ヌスフェラトルに代表されるようなドイツ表現主義というのはですね、非現実的なものとか、外側よりも内側というものを描くことにすごい重きを置くような傾向があったんですが、そういう傾向というのがこの狂った1ページにおいても、こうした妄想の姿、つまりこれが非現実であるとか、大きく不気味に伸びた影によってその不安という内面を描いているようなところに現れてるんじゃないかなと思うんですね。で、女性のダンス、雨のシーン、稲妻、楽器が映し出されるんですが、これもバババババってすごい激しいクロスカッティングによって、女性がこの激しい雨音っていうのをオーケストラだと聞き間違えていること、そして彼女のダンスがいかに激しいかっていうのがめちゃめちゃ伝わってきますよね。踊りすぎて床に血がついていますからね。まあ、ここはちょっとね、この映画の中で若干意外な直接的なカットかなというふうに思うんですけど、3つ目、抽象的で幾何学的な構成。先ほどの稲妻なんですけど、これね、白い髪をこういろんな形に切って黒い髪の上に乗せて撮影したそうなんですが、この形がですね、こう写実的な感じじゃなくて、なんかすごい抽象的で幾何学的じゃないですか。こういう抽象的な現実味のないデザインっていうのも当時のね、現実調理の特徴だったりして、例えばこれはドイツ表現主義を代表するカリガリ博士という映画の、ワンシーンなんですが、屋外のシーンなんですけど、木の枝とかがめちゃめちゃ抽象的ですよね。またこれはフランス印象主義に数えられる、人出なしの女という映画の、セットなんですが、めちゃめちゃこう幾何学的な室内のセットですよね。で、こうやって見てみると、この狂った1ページのこの鉄格子の病室のセット、すごく幾何学的なバランスを意識して作られてませんか。また鉄格子の中の病室もですね、丸、三角、四角とすごい幾何学的なリズムを意識して作られてるんですよ。確かに陰鬱な精神病院ではあるんですけども、このセットのデザイン自体はですね、めちゃくちゃモダンなんですよね。4つ目、分裂した精神の表現。本作の舞台は精神病院なので、異常な精神の描写っていうのがたくさん出てくるんですが、例えばこれ、妻が夫を認識できないのを夫の顔をブニャーとこう分裂して映すことで表現してますよね。また踊り狂う女とそれに熱狂する女がですね、どちらもこう現実を認識できないトランスの中にいるみたいな表現として、こんな風に歪んで映されていたり、あと多重録音といってですね、2つ以上の映像をこうやって重ねて映すような表現が本作にはたくさん登場するんですが、例えばこの鉄格子と老人の顔が重ねて映されているこのカット、鉄格子が重ねられていることから老人のそのやり場のない鬱屈した心境っていうのも伝わってきますし、またこれがこうぐにゃーと歪んでいることからですね、この後に続くシーンが老人の妄想でしかないということも示唆されてるんですね。先ほどドイツ表現主義がですね、非現実的で外側よりも内面を描くことに重きを置きがちだったみたいな話をしたと思うんですけども、それゆえにですね、精神異常がテーマになることがあってですね、まあ、例えば先ほどのカリガリ博士なんていうのも、二重人格を持つようになってしまった狂ったドクターの話でしたよね。そしてこの狂った1ページのテーマも狂気ですよね。採用したテーマもそれを描く映像表現もめちゃくちゃ前衛的なんですね。最後に5つ目、日本的で狂気的な能面。やっぱこの映画で一番印象的なのはね、この老人が患者たちにお面をかぶせていくこのシーンだと思います。監督の自伝を読むにですね、思いついたから入れたぐらいのノリだったみたいで、みんな大団円になればいいのになみたいな老人の願望を描いてる以外は、まあそんな深い意味はなさそうなんですけども、この能面とかおたふくのお面って非常に日本的ですよね。さっきからちょっと私ヨーロッパの影響があって、まあ、すごいお話ししてたと思うんですけども、まあそういうね、新しい芸術潮流を取り込んだ上で、やっぱりオリジナリティも獲得しないとアートではないと思うんですよ。そうじゃないとやっぱただの模倣になってしまうじゃないですか。そういう観点から見てみるとですね、この狂った1ページという映画は海外のそういう新しい潮流というのを、まあ、ちゃんと学びながらもですね、うまくジャパナイズした作品だと思うんですね。例えば精神病患者が鉄格子の中に入れられていて、まあ、お世辞にもいいとは言えない環境、身内に患者がいるから嫁に行けないっていう、その精神病への強い偏見と差別、またそうやって娘を苦しめる存在になってしまっているお母さんも元は船乗りの夫の犠牲者でもあったんですよね。そういうね、この大正時代当時の日本の一風景というのを巧みにストーリーに織り込んでるんですよ。そしてお面というアイテムですね、これが彼らに偽りの表情を作らせて、その内面の感情っていうのを隠蔽している、あるいはもう彼らがもう
自分の感情分かんなくなっているっていう、そういう精神状況の危うさっていうのを表現していますし、さらにそれが能面という日本的なモチーフ、狂気っていうテーマをうまく日本の物語と乾屈だったりして、さらにその物語の悲しみっていうのを日本的なアイテムによって強調することに成功してるんです。これを世界的な、つまり世界の他の作品と肩を並べられる日本初のアバンゲルド映画と言わずして、なんという映像の凄さとストーリーの切なさがこうも日本的に両立している。いやー、すごい、あまりに先駆的すぎる芸術作品だなというふうに思います。黒帯ページのご紹介でございました。本作を撮った衣笠貞之介という監督ですね。1950年代頃からは菊池寛とか、泉京香とか谷崎潤一郎とかですね、いろんなこう文芸作品を映像化して、海外でもたくさん賞を取るなどですね、日本映画史でも結構重要な監督なんですが、彼の監督としての奮闘記がですね、我が映画の青春日本映画史の一側面という、自伝で読むことができまして、この中にね、黒帯ページの撮影奮闘記みたいなのも書かれていますので、気になる方はチェックしてみてください。黒帯ページが大こけした後ですね、あの監督は負債を返すために、まあ、いろんな映画を撮るんですけども、1928年、まあ、昭和3年にですね、十字路という時代劇を発表しまして、まあ、これがねヨーロッパですごい上映されてね、まあ、海外で評価された最初の日本映画とも言われてるんですけども、映像はね、まあ、ちょっと事件的なところもあるんですけども、中間字幕とかがあって結構分かりやすくですね、クルタイページが難しすぎてあんまピンとこんかったみたいな人はですね、意外と十字路の方が面白いかもしれません。なんかストーリーもね、殺虫水姉と弟が転落していくみたいな、なかなかこう悲劇的な話でね、私も結構好きなので合わせてご紹介しておきます。ということで、このチャンネルはこんな感じで様々なクラブ、美しいカルチャーを紹介したり体験したりしておりますので、面白かったためになったと思ったら、ぜひ高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。またサボちゃんでは Vlog 的な動画を、ケールドルツェ41番地では SAO、X、インスタ、TikTok などもやっておりますので、合わせてフォローチェックいただければ幸いです。それでは次の動画でまたお会いしましょう。ごきげんよう。